こんにちは。今回はこちらのティッシュカバーを編んでいきます。長編み3目をひたすら編んでいく楽しい編み方です。そこから同じ模様で編んでいきます。ティッシュに合わせて箱の形に編んだら、縁にフリルを編んで紐を通します。ティッシュを入れてくしゅっと絞って両端にリボン結びをしたら完成です。この前ご紹介したこちらのティッシュカバーは同じ箱型のグラニー編みで、入れ口はお花で、こちらもくしゅっと絞るタイプです。今回は同じ形でフリルにしてみました。地模様は横編みのダイアゴナルステッチで、とてもお気に入りの編み方です。よかったら編んでみてください。では今回はこちらセリアさんのロアンで編んでいきます。カラーナンバーは1番と8番で、かぎ針は4号から5号になっています。今回は4号で編んでいきます。ティッシュはソフトタイプを使います。マーカーも使用します。ではこちらに合わせて編んでいきます。編み方は底を1、2、3という感じで奇数の段まで編んでいきます。そして側面の1段目の白い糸のところ、ここの角の4箇所、ここで減らし目のようなことをして平面から立体的にしていきます。あとは側面の2段目からは往復でぐるぐる編んでいきます。ではこんな感じに底の部分から編んでいきます。ここの大きさと同じくらいになるように編んでいきます。ではこちらの1番で編んでいきます。では作り目の鎖編みを6の倍数プラス1の数で編んでいきます。今回は61目で編んでいきます。最初の作り目を作って、ここから鎖編みを1、2、3では61目編んできました。ティッシュに合わせるとこんな感じです。編み目がなみなみになるので少し長めになっています。では最後の鎖の下半目にマーカーをつけておきます。では1段目を編んでいきます。長編みなので鎖3目で立ち上がります。1、2、3。そしたらマーカーのついている鎖の次から数えて1、2、3とそれぞれ長編みを編んでいきます。針に糸をかけてマーカーの次、ここの鎖ですね。ここの鎖の下1本、ここに針を入れて糸を持ってきて長編み、針に糸をかけて次の鎖の下1本に針を入れて2つ目かけて次の鎖の下1本に針を入れて3つ目、そしたら次と次2つ飛ばした3つ目、ここの同じところですね、下半目に針を入れて引き抜きます。こんな感じでブロックが1つ編めました。これを繰り返し編んでいきます。また鎖を3目編んでいきます。1、2、3。針に糸をかけたら
今引き抜いたここの次から数えて、また1、2、3とそれぞれ長編みを編んでいきます。引き抜いた次ですね。ここの下半目に針を入れて、1、次のところに2つ目、次のところに3つ目、そしたら今ここが3つ目ですね。次から数えて1、2、2つ飛ばした3つ目、3つ目の下半目に針を入れて引き抜きます。2つ目のブロックですね。そしてまた鎖3目で立ち上がって、今ここに引き抜いてますね。なので次ここですね。1、2、3。また同じように長編みを編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んでいってください。では端の方まで編んできました。ブロックが10個になっています。そしたら鎖が1、2、3と3目残っています。次と次を飛ばした3つ目、最後の鎖の下半目に針を入れて引き抜きます。これで1段目が完成です。では2段目ですね。偶数段は鎖6目からのスタートになります。鎖を1、2、3、4、5、6。6目編んだら最初の1、2、3。ここにそれぞれ長編みを1目ずつ編んでいきます。針に糸をかけて1、2、3。ここの鎖の下1本に針を入れて、1つ目の長編みかけて、次の鎖の下半目に針を入れて2つ目、また次の鎖の下半目に針を入れて3つ目、こんな感じですね。そしたらこの1段目の編み地をくるっと裏にします。そしてここの端のスペース、ここに針を入れて引き抜き編みで留めておきます。こんな感じですね。そしたら鎖を3目編んでいきます。1、2、3。3つ編んだら針に糸をかけて、ここの鎖3目ですね。ここを拾って長編みを3目編んでいきます。1、2、3。3つ編んだら次のブロックのここの端のスペース、またここに針を入れて引き抜き編みで留めておきます。この繰り返しで編んでいきます。鎖を1、2、3。ここのスペースに針を入れて1、2、3。3つ編んだら次のブロックの端のスペースに針を入れて引き抜きます。そしてまた鎖3目ですね。この鎖3目を拾って同じように長編みを編んでいきます。こんな感じで端の方まで編んでいってください。ではここから1、2、3、4、5、6、7、8、9、10と10個ブロックを編んできました。最後ここにもう一つ編んでいきます。では1段目と同じ数の10個編んだら同じように端のスペースに引き抜きます。そしてもう1個編んでいきます。鎖を3目、ここのスペースに
1、2、3。こんな感じですね。偶数段はブロックが11個になります。ではここのマーカーはもう外しておきます。では次の段はここの端のスペースからのスタートになりますので、ここからここまで引き抜き編みで移動していきます。糸を渡して移動しても大丈夫です。糸を渡すやり方は、まずここのループを大きく引き伸ばします。そしてこのループの中に糸玉を通します。そして糸を引っ張って引き締めます。そしてここの端のスペースですね。ここに針を入れて、糸をかけて、こちらに持ってきます。そしてここから編んでいきます。裏はこんな感じです。では元に戻しました。今回はここのスペースまで引き抜き編みで移動していきます。編み地を裏にして、ここの真ん中の長編みの頭に針を入れて引き抜き編み、端の長編みの頭に針を入れて引き抜き編み、そして最後はここのスペースに針を入れて引き抜き編み。これでここのスペースまで移動できました。糸を渡すやり方でも、こちらの引き抜き編みでもお好きな方で移動してみてください。では3段目ですね。奇数段は鎖3目のスタートで、足元のここのスペースに長編みを3目編んでいきます。まず鎖を1、2、3。針に糸をかけて、足元のここのスペースに長編みを1、2、3。3つ編んだら、ここの端のスペース、ここに針を入れて引き抜きます。こんな感じですね。そしてまた鎖を3目、1、2、3。足元のスペースに1、2、3。3つ編んだら、ちょうどここですね。ここに来るので、この端のスペースに引き抜きます。また、1、2、3。足元のスペースに、1、2、3。3つ編んだら、ちょうどここに来ますね。なので、ここの端のスペースに引き抜きます。こんな感じで、端の方まで編んでいきます。では、ここから1、2、3、4、5、6、7、8、9と9個編んできました。最後、ここに10個目を編んでいきます。では、10個目ですね。鎖を1、2、3。足元のスペースに1、2、3。3つ編んだら、今までと同じように、ここの端のスペースに針を入れて引き抜きます。これで3段目が完成です。では4段目ですね。2段目と同じように、鎖6目のスタートで編んでいきます。鎖を1、2、3、4、5、6。針に糸をかけて、最初から数えて、1、2、3。3つ目の鎖の下半目に針を入れて、ここから長編みを3目編んでいきます。1、
次のところに2つ目、次のところに3つ目、3つ編んだらこの編み地をくるっと裏にして、そして次ここですね。ちょうど重ねるとここになりますね。ここの端のスペースに針を入れて引き抜きます。こんな感じですね。そしたらここからは鎖3目と長編み3目で編んでいきます。鎖3目を編んだら足元のスペースに針を入れて1、2、3、3つ編んだらこの端のスペースに針を入れて引き抜き編みで留めておきます。そしてまた鎖3目ですね。そして足元のスペースに長編みを3目編んでいきます。3つ編んだら端のスペースに針を入れて引き抜きます。こんな感じですね。こんな感じで偶数段の編み方と奇数の段の編み方を繰り返しながら奇数の段で終わるようにしばらく編んでいってください。ティッシュと比べてみるとこのくらいです。ではここが2段目なので2、4、6、8と12、そして13段、奇数の13段まで編んできました。サイズは約19センチ ×10.5 センチです。ティッシュとほぼ同じ大きさです。ではここから側面を編んでいきます。側面はここのスペースから編み始めますので、ここからここまでまた引き抜き編みで移動していきます。では編み地を裏にして、ここの端の長編みから1、2、3、そしてスペースまで引き抜いていきます。1、2、3、そして端のスペースに4、ここから編んでいきます。では側面の1段目ですね。ここは分かりやすいように色を変えて編んでいきますね。皆さんはそのままで大丈夫です。今から編んでいく側面の1段目の角の4箇所で減らし目のようなことをして編み地を立体的にしていきます。まずここからここまで今までと同じようにブロックを編んでいきます。ではここから鎖3目と長編み3目で編んでいきます。まず鎖を3目、足元のここのスペースに長編みを3目編んでいきます。そしたら次のブロックの端のスペースに引き抜きます。まず1つ目のブロックですね。ここのブロックの足元のスペースにマーカーをつけておきます。一周ぐるっと編んだら、ここのスペースに引き抜きます。そしたら次のブロックですね。また同じように鎖3目と足元のスペースに長編み3目で編んでいきます。そして次の端のスペースに引き抜きます。こんな感じで端の方まで編んでいきます。ではここからブロックを10個編んできました。角はブロックが1、2と2つあるんですけども、その右のブロックの上のところまで編んでいます。こんな感じで4つの角はそれぞれブロックが1、2、ここも1、2、ここも
1、2と2つになっています。他の角のところも、ここと同じように、この2つのブロックの右のブロックの上のところまで編んでいきます。ここだったら、1、2、2つの右ですね。ここは、1、2、2つの右のところ。それぞれこんな感じで編んでいきます。で、ここまで編んだら、今度はここに引き抜きます。この長編み3目の真ん中の長編みと端の長編みの間を割って、ここの隙間に針を入れて引き抜きます。では編んでいきます。ここまで編んだら、この端のブロックの1、2、左のブロックの長編み3目のここですね。長編みと長編みの間の隙間、ここに針を入れて引き抜きます。そして編み地を向きを変えて、ここからまた同じようにブロックを編んでいきます。鎖3目と、ここの足元のスペースに長編み3目ですね。3つ編んだら、次のブロックの同じところですね。長編み3目のここの端のスペース、この隙間に針を入れて引き抜きます。そしてまた鎖を3目。3目編んで、足元のスペース、長編みを拾って、長編みを3目編んでいきます。3つ編んだら、次のブロックの端の隙間に針を入れて引き抜きます。そしてまた鎖3目ですね。こんな感じで、次の角の2つのブロックのここの右の上のところまで編んでいきます。では角のブロックからここに引き抜いて、ここから1、2、3、4、5、6と6ブロック編んできました。ここの角の2つのブロックの右の上のところまで編んでいます。では今度はここからこのブロックの端のスペースに引き抜いて減らし目ですね。そしてここからまた同じようにブロックを編んでいきます。では編んでいきます。角の1、2、2つのブロックの上のところまで編んだら、この角の左のブロックの端の長編みと長編みの間の隙間、ここですね。ここに針を入れて引き抜きます。これが減らし目のような感じですね。そしたら編み地の向きを変えて、またここから鎖3目と足元の長編みを拾って、長編みを3目、今までと同じように編んでいきます。3つ編んだら、次のブロックの端のスペース、ここに針を入れて引き抜いて、また鎖3目と足元の長編みを拾って長編み3目ですね。こんな感じでまた端の方まで編んでいきます。ではここからブロックを10個編んできました。角のブロックの2つの右の上のところまで編んでいます。今度はここからここの端のスペースまで引き抜きます。では編んでいきます。ここの角の1、2、2つのブロックの今度はこの左のブロックの端のスペースですね。ここに針を入れて引き抜きます。減らし目ですね。そしたら編み地の向きを変えて、また同じようにブロックを編んでいきます。鎖3目、足元のスペースに長編みを3目編んでいきます。3、3つ編んだら、ここの端のところですね。
端のスペースに引き抜いて、また鎖3目と長編みを3目ですね。3つ編んだら、ここの端のスペースに針を入れて引き抜きます。こんな感じでまた端の方まで編んでいきます。ではここから1、2、3、4、5、6と6個編んできました。角の2つのブロックの右のブロックの上のところまで編んでいます。今度はここからここのマーカーのところですね。ここに引き抜いて1周ですね。ここまで編んだら、ここのマーカーのところに針を入れて引き抜きます。そしたら次の段はここの端からのスタートになりますので、ここからここまで引き抜き編みでまた移動していきます。裏にして、この端の長編みから1、2、3、そしてここの端のスペースに針を入れて4回目引き抜きます。次の段はここから増減なしで編んでいきます。では側面の1段目はこんな感じで完成です。では側面の2段目からは往復で同じ編み方でぐるぐる編んでいきます。また編み目が分かりやすいように元の色に戻して編んでいきます。では編み地を裏にしてここから編んでいきます。まず鎖3目で立ち上がります。1、2、3。針に糸をかけて足元のスペースに長編みを3目編んでいきます。2、3。ここは編み始めなので、ここの足元のスペースにマーカーをつけて、またぐるっと1周編んだら、ここのスペースに引き抜きます。ブロックを編んだら、次のブロックの端のスペースに針を入れて引き抜いて、また鎖3目と足元のスペースに長編みを3目ですね。同じように編んでいきます。端のスペースに針を入れて引き抜いて1、2、3。そして長編みも3目。端のスペースに引き抜きます。こんな感じでとりあえず端の方まで編んでいきます。ではここから1、2、3、4、5と5つブロックを編んできました。下の段の白いところもずっと同じ形、同じ編み目なので特に気にせずにここからも同じように編んでいきます。鎖を3つ、足元のスペースに長編みを3つ、ブロックが編めたら次の端のスペースに引き抜きます。そして同じように鎖3つ、長編みも3つ、ブロックが編めたら次のブロックの端のスペースに引き抜きます。ずっとこんな感じでぐるっと一周編んでいきます。ではぐるっと一周編んできました。ここまで編んだらここのマーカーのところに引き抜いていきます。ここまで編んだらここのマーカーのところに針を入れて引き抜きます。そしてくるっと裏にして次の段ここから始まるのでまた長編み3目分とそして端のスペースのところここまで
引き抜いて、ここからまた同じように編んでいきます。では側面の3段目ですね。2段目と同じように編んでいきます。鎖3目で立ち上がったら、足元のここのスペースに長編みを3目編んでいきます。2、3。ここは最初のブロックなので、足元のスペースですね。ここにマーカーをつけて、一周ぐるっと編んだら、ここに引き抜いていきます。3つ編んだら、次のブロックの端のスペースに引き抜きます。そしてまた鎖3目と長編みを3目ですね。次のスペースに引き抜きます。こんな感じで一周編んだら、ここに引き抜いて同じように編んでいきます。では、同じ色で編むと段数を数えにくいので、ペタンと折って約 14.5 センチ編んできました。中にティッシュを入れるとこのくらいです。この辺りで紐を通すスペースを1段編んでいこうと思います。では色を変えようと思いますので、ここで糸をカットして引き抜きます。次はこちらの白い方で編んでいきます。そしたらカットしたところで裏にして、ここの鎖3目の方が左の方に来るようにこの向きで編んでいきます。こちらが長編みの裏の方ですね。適当なところのここの鎖3目のスペースに針を入れて、白い糸を持ってきて一度結んでおきます。同じところに針を入れて糸を持ってきて、ここから細編み1つと鎖3目で編んでいきます。まず細編みなので鎖1目で立ち上がります。同じところに針を入れて糸を持ってきて細編み。ここは一番初めなので細編みの頭にマーカーをつけておきます。細編みを編んだら鎖を3目編んでいきます。1、2、3。3つ編んだら次のブロックの端のスペース、今までと同じところですね。端のスペースに細編み。この編み方を繰り返し編んでいきます。また鎖を3目。次のブロックの端のスペースに細編み。1、2、3。次のブロックの端のスペースに細編み。こんな感じでぐるっと一周編んでいきます。ではぐるっと一周編んできました。最後鎖を1、2、3。3つ編んだら、ここの最初の細編みの頭に針を入れて引き抜きます。ではこんな感じのスペースができました。ではここからフリルを1段編んでいきます。ここのスペースそれぞれに長々編み鎖を7回ずつ編んでいきます。では次のスペースから編み始めたいので、次のスペースに針を入れて糸を持ってきて引き抜き編みで移動して、ここから編んでいきます。まず鎖5目でスタートします。1、2、3、4、5。そしたら次は長々編みを編んでいきます。まず針に2回糸を巻きつけます。1回、2回。足元のスペースに針を入れて糸を持ってきて2本ずつ引き抜いていきます。2本、2本、2本。長々編みですね。
そしたら鎖を1つ編んで、また長々編みを編んでいきます。2回巻きつけて、長々編みの3つ目ですね。鎖、4つ目、鎖、7、そして鎖。こんな感じですね。そしたらまた2回巻きつけて、次のところに編んでいきます。1個目、鎖、2個目、鎖、7、そして鎖ですね。こんな感じでそれぞれ編んでいきます。では1周編んできました。そしたら最初の鎖5目の下から1、2、3、4、4つ目の鎖に針を入れて引き抜きます。糸をカットして引き抜きます。では糸始末をしておきます。他のところもしておきます。では編んでいきます。最初の作り目を作って、鎖編みを一つ少し大きめに作っておきます。そしてこの鎖に中長編み2目の玉編みを編んでいきます。針にかかっているループをほんの少し大きくしておきます。針に糸をかけて、鎖の下1本に針を入れて、糸を持ってきます。もう一度同じことをしていきます。針に糸をかけて、同じところに針を入れて、糸を持ってきます。そしてかけて、一気に全部引き抜きます。玉編みですね。そしたらまた同じところに針を入れて、そして引き抜きます。こんな感じのポンポンボールですね。そしたらここから鎖編みを編んでいきます。では鎖を160目で約70センチに編んできました。そしたらこちらにもポンポンボールを編んでいきます。では針にかかっているループをまた少し引き伸ばします。針に糸をかけて、最後の鎖の下1本に針を入れて糸を持ってきます。もう一回糸を持ってきます。かけて、最後の鎖の同じところですね。下1本に針を入れて糸を持ってきます。そして一気に全部引き抜きます。そしたらまた同じところに針を入れて引き抜いて、こちらにもポンポンボールができました。そしたら糸をカットして引き抜きます。では糸始末をして糸をカットしたら、最後に手芸ボンドをつけておこうと思います。
こでカットして、でここに手芸ボンドをつけておきます。では同じものをもう1本編んできました。そしたら両サイドの真ん中あたりの穴に2箇所マーカーをつけておきます。そしたら左のマーカーの穴のところから入れて順番に紐を通していきます。そしたら一周通して右の穴から出てきました。そしたら反対側も同じように左のマーカーのところから入れて一つずつ穴に通していきます。ではこちらも一周通してきました。ではマーカーを外しておきます。こんな感じです。ではティッシュを中に入れて紐をクシュッと絞ってでそれぞれリボン結びをしておきます。こんな感じですね。では次はこちらの編み方をサクッとご紹介していきます。こちらはキャンドゥさんで購入した湧き水と在庫糸の細いモヘア調の糸で編んでいます。カラーナンバーは AK の605番で、ポリエステル 100%、かぎ針は6号から7号になっています。こちらは前にダイソーさんで購入していたリトルカラーの色はミルキーピンクです。こちらもポリエステル 100% で、かぎ針は6号から7号になっています。こちらは5号で編んでいます。作り目の鎖編みは55目。そして底の1段目はブロックを9個、2段目はブロックを10個で11段編みました。こちらも 14.5 センチ編んでいます。紐を通すスペースも同じように作って、フリルも同じように編んでいます。では完成です。今回のこの地模様がとても好きで、今までいろいろ編んできたんですけども、横編みのダイアゴナルステッチ、斜めのブロック編み、そして石畳編みとちょっとわからないんですけども、タイトルは横編みのダイアゴナルステッチということでご紹介させていただきました。よかったら編んでみてください。今回もご覧いただきましてありがとうございました。